そんなわけでブンブン。もう2つしかないもん。もう2つしかないからこのまずこれ1個も。何これ1個でも。何これ2つしかない。スイーツタウンと召し上がれ45分揚げる食べ放題。イエイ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 。イエイイエイイエイ。いや早いよ。いややばいってこれ。いや台本見てマジかよって思ったもん。いやびっくりだよ。45分間。いや一瞬超幸せと思うじゃん。はい。でもこの後の説明で正気かって思うから。いや本当だよ。説明聞いてびっくりするから、はい、一応説明しますと、うん、声優界スイーツ好き30種が揃った。はいそうですね、はい、ということで、はい、絶品スイーツを堪能できる45分間の食べ放題を開催、うん、しかもただの食べ放題ではございません、うん、ここからなんですよ、なんと1分に1回新しいスイーツが登場するという前代未聞の贅沢なシステム。ここまで聞くと全然でしょ。ここまで聞くと、まあ、全然まだいける、まだ嬉しい幸せ、羨ましいな。1分だよ。1分です。1分でしょ。つまり45分間だから、うん、全45品クレイジーだよ。クレイジーやべ、こんなないんじゃない。こちらですね、一応説明しますと、うん、3人同時に同じスイーツを食べていって、はいはい、1品1分以内に食べきらなければなりません。これ、やべ、これですよ。それきつ、な協力体制じゃないの。ないの。ないのね、これ。え、じゃあさ、1人45品だから135品出るってこと。そういうことだね。やばくない。なんかすごい、僕らも頑張らなきゃいけないし、スタッフさんもようすごい集めた。すごい集めたね。集めたね、それね。え、1分過ぎたらもう食べられないと。え、うわ。え、ちなみに最終的に3人が残したスイーツの合計数に応じてペナルティーが待っているよと、うん、出たよ出たよ。ほら普通に味わわせてくれるわけがない。夜遊びといえば、いやそう、ね、ペナルティーだよ。罰ゲーム、結局罰ゲームある、あるある。じゃあこちらです、ドン。音よ。ほら出てきたよ。ペナルティー、1から5品で尻文字で上がる。まあ、あこれだったらね。あ、なんかセクシー。わー、全然あるよ、ね、あ、おつもちゃんもできるのね、これね。なんでもやります。なんでもかっこいいぜ。アーリーウィング、体張りすぎだから。シライムと、私と白井さんくらいしかやんないけど。ハエとかやらされそうだよ、おつもちゃんもそれは。そして31以上、あ違う、21から30か、21から30が45品かける3人分の料金約5万円を自腹。自腹、出た。5万もかかってんだ、ありがとうございます。食べきりたいね、むしろ元取ってやりたい、もう。はい、そして最後、31年以上、夜遊びできん。これだって、俺らはまだ ね、 そうですね、終わったからいいですけど、ノブは明日。明日。俺明日あんのよ。どうすんのこれ。ね、これで、ね、できんになっちゃったら。ね、うん、でも、いや、笠井さんなら呼んでそうだな、誰か。もう調べてんのかな。もう調べてそう。声優事務所のホームページいっぱい見てました。三井、あ、怖い怖い。声優メーカーが見てそう。さっきそう、調べてたから。俺らがスイーツ食べてる間に調べてるかもしれない。いや、怖いわ、あいついけねえなって思ってんだ。怖えよ。いや、やばいやばい。やばい、もう作ってるよ。早いよ、気が早い。岡本じゃなくなっちゃう。俺フードファイターだから結構意外とね。岡本じゃなくなっちゃう。そう、岡本にしといて。さすがに誰になっちゃうの。あれ誰がいいんだろう。はい、広木かな。安本広木と言わすね。よし、じゃあ早速今から、45分 CM も挟まずにノンストップでいくみたいで。やべえな、マジで。やば、はい、準備はいいですか皆さん。 OK、 頑張ります、はい、頑張ろう、行くぜ。それではスタッフさん大丈夫ですか。ご飯屋さん行きます。45分上がるスイーツ食べ放題、せーの、いただきまーす。さあ、いやもう手動ね。これ何なのこれ。出てきたよ、いきなり。これを1分、これを1分で食べるの。これ嘘でしょ。お皿だけ。あ、お皿、これ、いや、これ45は無理だって。え、でもこれ結構いいやつですよね。そうだよ。でもこのもう喋ってる間に1分始まってるってことでしょ。早っ。これみんなこれすごいよ。すごい、これだよ。だって、あ、うめえよ。カット、ワンカット。うめえ。うん、でもそうやんないと。あ、もううまい、うまい。キルフェボン、キルフェボンのタルト、うめえじゃん。うまい、うん、これはうまい。本来だったら1分でキルフェボンを食べるものじゃないんですよ、これ、うん、もうミントとか普通に食べちゃった。待って、もうちょっと1分経つよ。え、早い。え、レモンかな。うわ、うわ、早くないか。ん、
うん、大変、次行かないと、こっちには無くなんないよ。待って、これ喋ってる余裕ない。ない、うん、やばいよ。だって飲むの全然喋ってない。もうこれ4等分、4等分。ドールケーキやって。待って、今までで一番味わってない気がする。うん、あ、おいしいわ。あ、でも意外といけんな。一口がでかいっすね。ね。かわいいよ。おつばちゃんかわいいよ。かわいいよ。かわいいよ。かわいい。あ、CM 来るんじゃない？ちょっと笑わせないで。CM ね。やべえ、やべえ、これクイズ？あ、これそれは無理だ、俺これ。これ無理だ、これ。志村クイズ、あ、これやったわ。俺これやったんや。わっちゃうもん。これ何かなんていうやつでもやったね。追加食え。おいしい。おいしいですね。うん。大久保ちゃん。大久保ちゃん、獣になってるよ。獣になってるよ。まだ16品目ってこと？あ、17品目。あ、ちっちゃい。わー、これ。なにこれ。ありがてー。ありがたい。ありがたい。なにこれ。なんだろうこれ。何何電力豆。電力豆か。電力豆。豆はだね。うれしい。何何何。いや急に。違う違う。急に小学2年生。そうやりたかったな。大坪ちゃんやんないでそれは。なんで羨ましがってる。大坪ちゃんはやんないでほしい。そのネタは出てこなかった。いろいろね、鍛えられるよね、うん、やるとね精神もね、うん、あ、うまい。いや、いい。これぐらいのサイズ感がいいっすね。これをずっとやってほしいな、うん、これちょっと塩気がね、ちょっと塩気があるからちょっとありがたいね。ノブ君だって1分間だったらそれさ、塩のやつ食べる時間なくない？時間なくてむしろ1分間ないよ、これ食べれないよ今。絶対食べない。1分ってこんなに早いんだ。ね、あ、え、マシュマロ？マシュマロ？嬉しいぞ、こういうのでいいですよ。ありがたい。あ、かわいい。かわいい。お菓子の CM 来るよ。かわいい。お菓子の CM 来る。あれ？ああ、上手。そういうのあるんだ。あ、いや。あ、怖い。あ、やばい。あ、CM 来る。あ、来るよ。あともうアルコールでごまかすか。あ、そろそろアルコールかな、じゃあ。マンゴー？やべ、うまそう。おいしそう。これおいしそう。これどうやって食べるの？どうやって食べるんだ？え、これで、おいしい。え、めっちゃうまい。待って。めっちゃうまい。はい、志村食いです。マンゴー、めっちゃうめえ。フルーツ最高。うまっ。めっちゃ美味しい。え、うまい。え、このマンゴーめっちゃうまい。うまい。え、ちょっとずついっても全然いける。めっちゃ志村食いしちゃった。あっという間に食べ、うまっ。うまかったです。美味しい。いや、うめえ。うわ、美味しい。マンゴーうめえな。マンゴーうまいんだな。ちなみに1個が3240円なの。え、太陽のやつじゃ。高っ。太陽系か。太陽系ですね。いけました。いや、美味しいよこれ。うまい。あー、嬉しい。なにこれ、なにこれ、なにこれ、さっぱりわかんないけど、え、え、唐揚げ、唐揚げ、なにこれ、唐揚げ、唐揚げなの。ねえ、優しい。唐揚げスパフェ。ねえ、優しいよ。下野さーん、下野さん、唐揚げ出たよ、下野さーん。下野さん見てね、下野さん、唐揚げ出たよ。下野さん、美味しい。これが下野さんか。あ、でもありがたい。うまい。合間にこれ、うわ、うまうま。あ、うめえな。待って、めっちゃうまく感じる。しょっぱいのいいね。これを待ってたっていう。嘘、うまい。うま。
よし、いいぞ。あえ、ありがとうございます。ありがたい、嬉しい。ありがたいね。おつまちゃん、おつまちゃん、ちょっとエロく エロく食べれる。エロく食べれる。エロくいける、これ。あ、いいよ、いいよ。いいね、いいね、いいよ、いいよ。行くかと思いきやね、行くかと思いきや。獣、あ、じゃあウィング、ちょっと本物見せてあげるよ。本物いくよ、うん、これ、これね、行く。モテ遊ばれてる、桜坊がモテ